今回のオラチャンネルは大野市の野鳥レストランに来ています。あ、野鳥がオラちゃんの近くにご飯食べに来ましたよ。野鳥レストランは福井県の大野市六路市高原にあります。私たちが住む福井市から大野市六路市高原まで車で1時間ほどです。ちなみに野鳥レストランは野鳥を見ながら食べる場所だと思ってましたが、実際は野鳥がご飯を食べるレストランであって、私たちが野鳥を観察する場所です。福井市内の雪は落ち着きましたが、大野市に向かうほど真冬の景色が強くなります。山あいに入り、どんどん雪深くなってきました。雪だけでなく道もバリバリに凍ってます。到着しました。ここはだいたい積雪1メートルほどありました。今日のオラちゃん、なんだかご機嫌です。2階には動物たちの剥製が。オラちゃん、後ろ後ろ。親子のクマさん、かわいいな。子グマがいて近づいたら怒りますよね。オラちゃん、クマさんだよ。鳥の剥製も多数展示されていました。いよいよ野鳥のレストランに来ました。ここに鳥さんたちがご飯食べに来るはずですが、あ、いました。早速見れましたね。オラちゃんも鳥さん見れるかな。オラちゃんの真後ろに鳥さん来ましたよ。リスさん見つけた。こんな近くで見るの初めてでびっくりします。オラちゃんもリスさん見れてよかったね。この野鳥のレストランは
野鳥や小動物を観察しやすいです。オラちゃんともう少し野鳥を見てみましょう。鳥さんたち、オラちゃんにあまり警戒せず食事してますね。オラちゃん、電池目いっぱい野鳥を観察しました。オラちゃんと冬の自然を体験できました。